メガネの笹川店長です。今日は7月の2日でございます。こちら切らしておりました、普通のメガネっていうんでしょうか、入荷しております。こちらが女性ものですね。そしてこちらが男性ものになるかと思います。1万円台後半でね、ご提供できます。日本製のメガネになってます。サイズもいろいろ大きいのから小さいのまでいろいろ揃えてございますので、お手頃な価格でお求めいただきたい方はね、こんなメガネも揃えてありますので、ぜひ見に来てください。よろしくお願いいたします。もちろん遠近同様なんかにもね、対応できますので、よろしくお願いいたします。それではまた明日。